白い夏に雪が降る。ある夏の夜の後、町では不眠症が広まっていた。眠りにつく前、鈴の音が聞こえると自分に殺される夢を見る。黒い猫なら戻ってこれる。白い猫なら戻ってこれない。そうしてどちらでもない猫を見た者は二度と目覚めることがない。街は眠りを恐れ、同時に白い夢に染まっていく。再び構築される幻影の夏。起こり得ないはずの出会いと再会。考察する吸敵たち。目が覚めているのは自分だけなのか、それとも眠ったまま目覚めていないのは自分だけなのか。クジラ幕のような無人の街、一夜限りの協奏曲。夢を操る黒猫との遊戯が始まる。